ゆうせいです。ラオス3日目ということでね、今日もビエンチャンにいるよ。では今日は、ラオスの象徴的なお寺ワッタルアンに行きたいと思います。ではレッツゴー。今回行くお寺はビエンチャンの中心地から3キロぐらい離れています。で、車だと10分ぐらいなんだけど、ビエンチャンはね、タクシーがすごく少なくて、でトゥクトゥクがあるけど、それもね、観光客だと結構高く値段を言われることが多いので歩いています。歩くとね、だいたい30分ぐらいでね着くと思うんで、とりあえず、道のりはこんな感じ。それではビエンチャン市街地から、北東に30分ぐらい歩いて到着しました、ワッタルアンです。めちゃめちゃすごい黄金です。このワッタルアンの敷地には、こちらにワッタルアンタイ、そしてこっちにワッタルアンヌアがあります。で、タイは南、ヌアは、北という意味です。まずね、この中心の一番有名なところにね行きたいと思います。ビエンチャンの寺院の入場料はだいたいどこも3万キープです。なのでだいたい今のレートで240円ぐらいですね。こっちというわけでチケットを購入しました。それではラオスの象徴的なお寺ワッタルアンに到着しました。ワッはお寺、タードは塔、そして、ルアンは大きいという意味があります。このお寺の歴史はなんと紀元前3世紀まで遡ります。紀元前3世紀当時、インドを統治していたのはマウリア朝という王朝です。その王朝の王であるアショーカ王が、ビエンチャンに僧侶を派遣して、その僧侶がここにね、インド様式のお寺を建てたんです。それが始まりとされています。もともとその僧侶が来た目的、派遣された目的というのは、お釈迦様の胸の骨をここに収めるためだったらしいです。それから一気に1600年の時が流れ、13世紀東南アジアを統治していたクメール王朝の時代に、クメール様式としてこのお寺は再建されました。しかしその再建からわずか300年後、16世紀になるとこのお寺は廃墟と化してしまったんです。しかしその16世紀、前回の動画にも登場したある王様がこのお寺を、改築することにしました。その王様は、16世紀当時ラオスを支配していたラーンサーン王国の16代王様、そして、ランナータイ王国の18代王様である、セーターティラート王、その王様が、16世紀にここを改築しました。そしてね、それで歴史が終わりかと思ったら、そんなことはありません。ラオスは、様々なね戦火に見舞われて、19世紀になるとタイの侵攻によってこのお寺は壊されてしまいます。そして19世紀、壊されてすぐ、このお寺は再建されて、それが今の形です。19世紀に再建されて今の姿になったこのお寺、よく見るとラオスの文化だとか、あとアイデンティティがね、各所に見られます。なのでラオスの国民主義の象徴として、ここは扱われています。そしてね、現在のラオスの国章にもこの、仏塔が描かれています。この仏塔にはお釈迦様のね胸の骨が収められてるっていう伝説があるんですが、残念ながら中に入ることはできません。なのでこれからね、この仏塔の周りをねちょっと歩きたいと思います。すごいな、本当にあのね、派手な装飾は特になくて本当に金一色です。で、この仏塔の高さは45メートルあるそうです。仏塔の四方を囲うように回廊があるんですが、その回廊にはね、こんな感じで仏像がたくさん安置されています。続いてワッタルアンヌアに行きたいと思います。ヌアは北という意味です。でね、同じ敷地内にあるのでこのまま歩いていきたいと思います。到着しました、ワッタルアンヌアですね。こちらのお寺もすごく大きいです。そして、さっきのお寺と違って白とあと朱色も使われています。
お寺の前にはこんな感じでセーターティラトーの像があります。でごめんなさい、さっきの説明ちょっと間違えちゃったんですが、セーターティラトーはランサン王国の16代ではなく18代の王様、そしてランナータイ王国の18代ではなく16代の王様です。で2つの王国をね掛け持ちした、すごい王様なんですが、最終的にビルマの侵攻でビルマ軍によって殺害されてしまいます。続いてワッタルアンタイにやってきました。タイというのはラオ語とタイ語で南という意味です。はい、こんな感じです。ここもまた、豪華ですね。さっきとはまたちょっと違う雰囲気です。こちらの寺院は、壁と天井の絵がすごく美しいです。色使いがね不思議ですね。このワッタルアンタイには涅槃像もあります。こんな感じです。すごく穏やかな顔をしています。それではね、今回の動画はこれで終わりにしたいと思います。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。